はい、いつもありがとうございます。ミントマオです。11月になりました。今月も応援よろしくお願いいたします。ということでね、ハロウィンの日に焚き火をした続き後編ですね。はい、お届けいたします。どうぞ。おいしい。ラーテダメよ。何食べてんの？
ボールはあれだってボール消えちゃうよ。だいぶ暗くなってきたね。寒い。だいたい木食べていけないの。木食べないの。もうそろそろ終わりかな。終わりかな。お開きでしょうか。だって大丈夫？今日も復活。消えちゃいました。復活復活。残り火強い強いな。
暗くなってきたので片付けを始めたいと思います。はい、10月もありがとうございました。何回か多分半分こ最後言ってはい、10月もありがとうございました。11月もよろしくお願いします。ハムコーン完全燃焼です。なんてきはい、10月もねたくさんありがとうございました。11月もね健康で、そしてねたくさんねちょっと寒くなるのでね、はい、楽しい日々が続きますように願っております。私もね精進して頑張ってまいります。ありがとうございました。ハッピーハロウィンハムコーン。